はい、こんにちは、内山隆のノックアウトチャンネルの時間です。今日はですね、なんと有名人が来てくださいました。まあ、俳優さんですね。はい、まあ、筋肉俳優ですかね、今はもはや武田真さんです。よろしくお願いします。お願いします。いや、武田さんといえばね、てっぺんっていうね、番組の、はい、ベンチプレスで2位と多分何十回、60回、70歳回差ぐらい、はい、一度ありました。2019年大会、はい、お正月の大会の時にありましたね。取りましたもんね。奇跡の、自分でも初めて知った自分の才能。すごいっすよね。でもずーっと109回。しかもね、あ、もうきついなと思ってちょっと休んだらまたすぐ行けるっていう。まあ、あの時は109回の時は体重の8割だったんで、はいはい、50キロ切るぐらいだったんで、はいはい、なので、まあ他のエントリーの方よりも、まあ、やっぱりベンチそのものが軽かったっていうのは、はい、まあ、とはいってもね、100なんか上げるって結構無理ですよ。僕でももう多分20回、30回ぐらいが限界だと思う。本当ですか？いや、もうやったことないと分かんないですけど、多分分かんないから分かんないですけど、恐らくそんぐらいだろうかと。まあ、60キロのやったことあるんで、まあ、60キロでどれぐらいですか？いや、60キロでも、まあ、限界までやったことないんですけど、やっぱもう結構20回ぐらいで、あ、結構きついなってなりますもん。いけて30とかかなって感じです。そうやって敷居を下げるの手ですよね。分かりました。いやもう本当にもうそのね、そのなんとその筋力を持つ武田さんと今日はちょっとね、対決をしてみます。いやぜひこちらこそなんですけど、はい、なので、まあ、ベンチプレスだと、まあ、絶対勝てないんです。まあ、はっきり言って勝てないです、うん、僕はやらないし、なのでちょっとここは一回素手でボクシング対決ですよ。これだったらちょっと勝てそうな気がするんですよ。僕が完全に防具をつけて、はい、僕が素手でそちらがこんなつけてやっても僕負けますから。はい、いくら YouTube でもそこまで自由じゃないと思います。 YouTube っていうものがそれが放送事故になっちゃったら、はい、やばいですから、それは勘弁していただいて。はい、わかりました。どうしましょう。それはね、ちょっとじゃあやめて、じゃあやっぱりね、ここは人のフィールドに飛び込んでくる男、はい、内山みたいです。わかりました。じゃあね、ちょっとうちのベンチがないんで、まあ、ベンチに似たようなさ動作というか、腕立て伏せ対決ですか。おお、どう設定してありますか。腕立て伏せは実際にそんなにやらないんですよ。はいはい、どうしてもトレーニングしたいと思った時に感じる負荷が軽いので、はいはい、自重までしか乗らないので実際そんなにやらないんですけど、言ってもやっぱり自重が軽いので、はい、僕今57か8。なるほど。今おいくつぐらいですか。僕は今61キロ、2キロぐらいなんで、まあそこまで差はないですよ。でもボクシングだとしたら2階級違うと思いますよ。いいんですか。まあ言っときますけど、僕もまあ、ね、もうトレーニングほぼしてないですけども、まあ一応ボクシング界の世界チャンピオンですよ。まあ言うてもたかだか俳優さんじゃないですか。ああ言ったおおなかなかイケメン俳優には分からないですよ。くそー見てろよ、国民的筋肉のおじさんだぞ。いやもう絶対勝ちたいですね、これは。はい、じゃあ罰ゲーム決めましょう。じゃあ罰ゲームは、じゃあやっぱり腹パンですかね。毎度は腹パンを食らう。どういう状態で、まあさすがにこのままだと、まあ暴れたら危ないんで、まあ、プロテクターがあるんですよ。はい、それをつけて受ける。武田さんはそれをつけてです。もし僕が負けたら、僕はプロテクターなしで受ける。プロ、はい、言いましたね。はい、言いましたね。まあでも高田君俳優ですから。嘘だろ、おい。国民的筋肉のおじさんなの。じゃあで、まあこれは、はい、生意気にもハンデっていうんじゃないですか、はいはい、僕ね、やたら回復力が強いんですよ。はいはいはい、そうですよね。はい、なので、まあ多分10分とか見てられないですよ、動画として、はい、どういう勝負ですか。1秒1回、はい、じゃあ遅れたらもうまずダメです。はい、例えば1秒1回でちょっと遅れて次の1秒で巻き返しとかっていう微妙なラインはあると思うんですよ。はいはいはい、でもやっぱ3秒ぐらい遅れ出すともうアウトですね。そうですね。
じゃあやっぱこれはもう男、はい、ね、先生ともう本当1秒1回1秒1回、はい、で1回でも遅れたらもうダメだ。厳しくいきましょうか、はい、で腕立て伏せっていうのもこれがまた定義が曖昧 で、ね、はいはい、腕立てかけ伏せかけっていう、はいはい、もうルール違反がよく起こる、まあ、よくあるあのスピードでこう、はいはい、ですね、あれはもう立てると言ったら腕をきちんと肘が入るまで立てる、はい、で伏せると言ったら動物が伏せするように、はい、胸もしくは顎がつくまで、なるほど、わかりました、きっちりいきます。じゃあこういってちゃんと、あ、じゃあ顎をつけますか。ルールは胸か顎をつける、はい、で伸びた後はしっかり伸ばす、はい、やりましょう、はい、いいんですか、筋肉俳優の何あのね、こちらのチャンネルでもう傷ついてるからあんな食らってるからこっちは負けませんよ、やりましょう。じゃあちょっと僕ね、まあね、元世界チャンピオンですから、ここはね、まあ本当たかたか筋肉俳優には負けない。なんか国民的筋肉のおじさんだぞ、こっちは。たかたか筋肉俳優のおじさんには負けないですよ。本気を出しますよ。チャンピオン、まずどうですか。まあ、レモンサワーとかしないタイプ、ね、ハンデですから、これハンデ。行きますか、行きますか。しゃあ、あの実際1秒1回って結構ハイペースで、はい、ちょっと1回鳴らしてみましょうか、はい、で、あ、いいです、いいです、はい、まあ、多少体も波打ってくると思うんですが、はい、肘は伸ばす、はい、で、あの、このこの、なんていうんですかね、ももまでこうじゃないついちゃって、はい、上半身だけでこうなるみたいなことはやっぱり、はい、やっぱり膝は つかない、はい、こうですね、はい、こうですね、はい、こうですね、はい、ちょっとじゃあ、どのタイミングですか。いや、じゃあ、やりましょうか。こういう感じですね。で、うん、OK です。はい。じゃあ、まあ、カメラ、あの、皆さん、ね、スタッフの方も、一応、検証、一応、レフリーということで。はい。なので、ここ、ホーム、僕的にはアウェイじゃないですか。はい。で、あの、多分ね、やっぱ、オッサーじゃないですか、このエリアの。はい。そういうのなしですからね。はい。きっちり行きましょうね。はい。大丈夫ですか、まあ、わかりますよね、大体。やりますか、行きますか、ね、じゃあ、どうも食べてください。で、で、一回行きます、はい、せーの、1、2、3、肘伸びてますか、伸びてますよ、お、いいですね、10、11、12、肘伸びてますか、よし、3、2、顎ついてますか、いきますよ、よし、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、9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 8、89、90、91、92、93、94
なめんなよ国民的権力のおじさん。いやたかだか筋肉俳優に負けた。このペース結構疲れますね。はい。ボクシングって1ラウンド何分でしたっけ？3分です。今50周回で1分経ちませんでしたけど。いやすいません、ちょっとすでにスパーリングやりましょう。約束違う。いや
げると思ったんですけどね、このペースだと難しいですね。回復しないしないですね。もうちょっと疲れたらもう3倍ぐらいスピード使ってくる。で、リズムに乗ってやっていくっていうのは、はい、なかなか、いや、これはね、なかなか疲れますね。嬉しいな、嬉しい。僕のチャンネルでちょっと怒られてますからね。僕ちょっとすいません、ちょっと30キロの道着着ていいですか。ね、30キロの道着そうだ、着てないでしょ。どんどん着てたみたいな。いや、負けたな。勝てるとは思わなかったですけど、いや、逆にね、結構こんな早く疲れると思わなかったんで、いや、もう結構でもパンパンですもん。そうなんですよ、筋肉体操の NHK でやらせていただいてる筋肉体操のやっぱり1分の腕立てが結構みんな視聴者の方もきついみたいで、そこでなんか自分でそういう才能があるんだみたいな、気づいたときに。ちなみに今のペースは何回だよ。1分30秒いけたか。そうか、90回。あ、じゃあ、まあ、もうちょっと俺が我慢してやっても無理だと思うんですね、これは。あ、やっぱ違いますね、使う筋肉って。締めようとしてるんだ。チャンネル締めようとしてる。もう、高さんの勝ち。はい。お疲れ様でした。違う違う。おめでとうございます。あ、違う。あれもなしですよ、ボディーブロー。あ、じゃあ、ボディーブロー。高田さんのボディーブロー受けます。罰ゲーム。まあ打たせたら強いかもしれないです。まあ、高田が筋肉俳優。その筋肉俳優に負けた気になるの。わーい。でも正直ね、やるとなるとわーいともならないで、こうやってなんではめてる。そうそう、お茶もなって、いや、打たれたら、使えそうか。アントニオ猪木さん。ビンタして、ビンタ使いすぎた。あんな大人げない映像ない。じゃあ、ここに、じゃあ、大丈夫。胸はちょっと、胸骨、胸骨行ったら危ないんで。ここに入れたんですよ。そうですね。まあ、なんだって、僕もね、360日監督鍛えてますよ。お酒で出ます。ちょっと見てよ、チャンピオンの歪む顔、痛みで歪む顔。まあ、筋肉あるんですよね、所詮、たかたか筋肉入ってる。そこに負けたんだ。いや、まあまあ、ちょっとその助走なんですか。助走なんですか。たかたか筋肉入るだから、打ち方が分かんなくて、ちょっと踏み込んだ方がいいのか。危ないですか。なんか逆に命中率悪そうなんで、間違えたアーサーの画面、ちょっと怖い。この位置から、いきますよ。ちょっと待ってください。いいですか。はい。この角度的にこう大丈夫ですか。大丈夫です。ほぼ皆さん同じアングルにいますけども、接射してください。この痛みに歪むチャンネル。いきますよ。おっす。はい、よし、いきます。よし、はい。昨日の酒の方が効いたから。どうです。昨日の酒の方が効きました。昨日の酒の方が効いた。はい。僕結構今効きました。そんなに強いんだ。まあまあ、いや、素人バージョンじゃないですよ。あ、素人すみません。だから筋肉の範囲が。落ちた。でもそういうもんなんですね。そういうもん。罰ゲームにもならなかった。いや、でもまあ、ちょっと結論もう一度ご覧のチャンネルも。はい、はい、まあ見事腕立て対決、腕立て審査で負けました。まあね、これを言ってみればね、これはもうこういうね、競技に関しては多分ホームですもんね。強いですもんね。高田さん特にこういう、なんですか、自分の体重と同じだったら絶対負けないですよね。はい、重い、例えば100キロ200キロのものとかじゃなくて、自重系はやっぱ強いですよね。やっぱね、これ番組でも証明されてるように、ほんとすごいですよ、回復力とか筋持久力っていうものはね、すごいね。まあ、それはもう僕も勝てないと思ったんですよ。長めの言い訳です。素直に勝ち負けで。はい、はい、はい、おさて竹山さん、勝ちです。いやいやいや、ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、やり返してるスパーリングというか、やり返してる動画もありますんで、竹田さんの方のチャンネルで載ってますんで。
ぜひそちらを見てください。大人げない、ちょっとミット打ちをありがとうございます。どうも今日はありがとうございました。最近ですね、サブチャンネルも始めましたので、ぜひ皆さん見てください。内山隆のほろ酔いチャンネルって、出てきますので、まあ、本当にただ基本ほとんど飲んでるだけの動画なんですけども、いろんな方と飲んで楽しくやってますので、そちらの方もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。皆さんチャンネル登録もよろしくお願いします。